どうもニクちゃんです。毎度です。今日も引き続きガレージからの動画となります。はい、というのもね、本来ならね今日乗りたいんですけどね、めっちゃ暖かくてね、すっごい天気なんですよ今日。でもね、今日ちょっとこれからね、あと1時間ぐらいしたらちょっと子供をね、送っていかなあかん用事があるんで、今日はちょっと乗れないんでね、まあすごい天気で残念なんですけども、まあやっぱ用事があるんで、ということで今日ね一応ガレージで作業しました。まあ経メンテっていうことでもないんですけどね、まあこの間の続きで経メンテ、はい、なんていうかな、まあ、もちろん皆さんご存知の通り ZRX ね、これ水冷なんですけども、水冷のくせについてない装備があるんですよね。それが何かというと、水温計、はい、見事についてません。一応ね、水温警告ランプはついてるんですけども、ランプついててもね、まあ、走ってる時にそれついたらもうあかんやろ、あかんやろ、あかんやろ、あかんやろ。って、いうことで、エンジンの温度管理もしたいと思い。今回、テンプメーターをつけました。はい。でね、まあそのテンプメーターなんですけども、一応まあ日本の友人がね、新しいのに買い替えるということで、まあ、古い前まで使ってたやつをまあ安くで譲るよっていうことだったんで、安くて譲ってもらったんですけど、それね、一応吉村の手自転です、これですね、はい、でまあまあ写真で見てもらって分かる通り、これも古いタイプで、まあ、古いデザインなんですけどね、まあ、僕的にはね、今現行のデザインよりもなんかこっちの方がかっこいいんで、まあデザイン的には好きなんですけどね。まあちょっとね、ただまあ中古なんで、まあちょっと傷が走ったりとか、してる部分はあるんですけども、まあ使用上には問題ないみたいなんで、これを使うと。うん。センサーもね、そのまま使えるんで、センサーもいただきました。はい。で、一応まあ何ですか、彼はその水温じゃなくて油温の方を、測ってたみたいなんで、一応僕も油温の方を測ろうかなということで、はい、センサーの方は油温センサーになってます。でね、あとまあその吉村のデジテンのいいとこなんですけども、まあ、マルチメーターなんですけどね、まあ水温というか油温、それとあと電圧計と時計が3つ一緒になってるんで、まあまあね、ZRX 時計ももともとついてないんで、まあちょうどいいかなということで、今回つけるようにしてみました。はい。でね、まあ取り付けなんですけども、まあ、まださっきと同じ写真見てもらうことになりますけども、一応配線がね、プラスでマイナスでセンサーのケーブルですよね。はい。で一応ね、ZRX の方は、オイルのそのセンサー取るところなんですけども、この左側のケース下のオイルギャラリーっていうところですね。ここですね。はい。で、ここからセンサー取ってもらって取り付けた感じが、こんな感じになりますね。はい。で一応線はここつけてもらって、あとはね、プラスとマイナスですね。まあ、マイナスは、アースで取って、プラスは一応ね、イグニッションをオンにした時に、電源が入ると。まあオンにしたイグニッションオンにした時に通電するようなところにかましてもらったら、いいと思います。うん。そこはまたね、
各車種違うんで、一応そのパーツリストのまあ配線図とか見て、ちょこちょこと勉強してください。で、あとこれをね取り付けるステーがいるんですけども、ただ僕の場合ね、ここにあの本来ならねこのハンドルクランプのとこは取ったりするのがいいんだと思うんですけど、まあ、僕このハンドルブレースつけてるっていうのもあるし、あとどうしてもここにねあのナビ代わりにスマホをつけるんで、やっぱこの辺ちょっとやっぱりつけるところがないんで、今回は、ステーはこれ使いました。ポッシュさんの、メーターステーで、カウルのビスから取るような感じですね、うん、写真見てもらって取り付けた感じこんな感じなんですけども、スクリーンのビスと共締めで付ける感じになってます。でもうあとこれさえ付けちゃえばね、配線も終わってるし、まあ、後ろはベルクロなんで、ベルクロでへばりつけるだけなんで、つけた感じは、こんな感じですね。見えますか。一応コンパクトにまとまってるんで、まあええんちゃうかなと思いますけども、じゃあとりあえずエンジンかけてみましょうか。まずこれオンにした時に通電するかどうかですね。あ、通電しましたね。はい。じゃあエンジンかけます。あ、いい感じで動いてますね。とりあえずですね、上に表示されているのが、温度で、左側が、電圧で、右側てか右下が時計ですね。はい。消えるはずなんですけどね。あ、消えましたね。はい、ということで、今回は短い動画ですけども、デジタルテンプメーターのを取り付けてみました。いや、ええ音してるな。いや最高。じゃあ最後までどうもご視聴ごきげんでした。じゃあね、バイバイ。いやええわ、かっこええ。また見に来てね。